はい、こんばんは。9月の、17日ですね。もう1時、16日終わって1時になりました。ちょっと今回初めてまた、新たなチャレンジ、生死を学んでという、で、動画を作成してますけど、まあ初めてのことですけど、頑張って、医材書を、まあ、学んで、一生読んで学んで、どうかなということで、チャレンジしています。まあ、英語を読んで、日本語を読んで、そして、まあ、聖書判例、これは、聖書ハンドブックを読んで、まあ、どう神様が私に答えているかをこの動画で、まあ、していきたいと思います。まだ未完成ですけど、頑張って、チャレンジしていきたいと思います。一種は、英語ですね。はい。The vision of the issue is the son of the Amos, which he saw, she saw concerning, Judah and Jeremiah in the day of the Uzziah, Jotham's Amos and Habakkuk's king of the Judah. Hear, O heaven, and give ear, O earth, for the Lord has spoke. I have nothing and the lot of the children, and they have rebellious against me. The ox knows its owner, and the donkey its master's caribou. But Israel does not know, my people do not consider. Amos, a sinful nation, a people are laden with increased abroad of the abilities. Children who are curses, they have forsaken the Lord. They have provoked to answer the Holy One of Israel. They have a natural always backward. Unless the Lord of the host had let to us a very small remnant, we world have become like Sodom. We world have been made like Comorse. Here the word of the God. You leaders of Sodom gave us the law of our God. You people of the Comorse. To what people is the matter of your service to me? Say to God, I have has a search of the burnt offering of the arm and the feet of the feet quantities. I do not delight in the before of the bull or lamps of the ghost. When you come to approve before me, who have refused his from your hand to temper my comment? Being no one fear suffers in sent in is an address to me. The new mo moons of the suffrage and the calling of the Please, I cannot endure exchange and separate meeting. You are now moons and you are appointed feast. My sore heart, they are trouble to me. I am very of the blessing them. When you spread out your hand, I will heat my ease for you. Even through you make many prayers, I will not see. Your hands are filled of build.
wash yourselves, make yourselves clean, put away the evil of your losing from before my eyes, Christ to do evil, learn to do good, speak justice, revoke for the office, defend the fatherless, press the windows, come now and let us listen together, say to God, through your sins our like specks, they shall be as a white as snow, through they our light is Christ, they shall be as a what? If you are willing and obedient, you shall eat it the good of the land. But if you are defaced and rebel, you shall be derived by the sword, for the mouth of the Lord has spoke. How the faithful city has become a harvest, it was a fear of the just six. Lighting outness resurrected it in its birth, now mandest. Your silver has become dross. Your wine mix is water. You place our reference and compressed of the saves. Everyone love business and flow after default. They do not defer face. Now does cause of the windows come before them. Therefore the Lord say, the Lord of the host, the mercy of the Israel, will lead myself of my abundant states and take ventures of the my emirate. I will turn my round things against you. I will turn my hand against you and sweet griefs are your dress and take away all your sorrow. I will restore your justice as the first, and your service as the law beginnings. Afterward, you shall be called the city of the righteousness, the faithful city. Even Zion shall be defeated with justice, and for penitence with righteousness, the decks of turnlessness and of the saints as be together, and those whose faith take the Lord shall be concerned, for they shall be a friend of the tree which you have this, and you shall be replaced because of the dressings which you have chosen, for shall be a travels for this face and as a garden and that got no water, and thus strength shall be as tender and take the work of the it is was spoke, both will be born together and no one shall quit. なかなか英語はほとんど 90% とアクセントが合ってないと思いますけど、まあ、頑張って、まあ、英語発音も読んでいきたいと思いますけど、はい、まあ、イザヤ書一章でした。次に、まあ、日本語、これは第3番となります、イザヤ書、まあ、日本語ですので、まあまあ、まあ、お祈りを忘れてましたけど、まあ、まあ、こういう学びで、ちょっと休憩、お茶も飲みます。
天の父なる神様、学びという、聖書を学びということでしてますけど、力を抜いて、英語の発音、日本語、解説を読んで、御言葉、神様はどう語っておられるかを、知っていきたいと思います。この動画を神様が豊かに導いてください。感謝して、イエス様のお名前によってお祈りいたします。導いてください。知恵を与えてください。御霊によって、聖霊によって、あなたのことがよくわかりますように助けてください。感謝して、イエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。では日本語を聞きます。イザヤ書1章。アマツの子イザヤの幻。これは、彼が、ユダとエルサレムについて、ユダの氏や、ヨタム、アハズ、ヒゼキの時代に見たものである。天よ聞け、地も耳を傾けよ。主が語られるからだ。これは私が大きくし育てた。しかし彼らは私に逆らった。牛はその飼い主を、ロバは持ち主の飼い場桶を知っている。それなのにイスラエルは知らない。私の民は悟らない。罪を犯す国、咎を重き民、悪を行うどもの子孫、堕落した子ら。彼らは主を捨て、イスラエルの聖なる方を侮り、背を向けて離れ去った。あなた方はなおもどこを打たれようというのか。反逆に反逆を重ねて、頭を残すところなく病にかかり、心臓もすっかり弱り果てている。足の裏まで、頭まで健全なところはなく、傷と打ち傷と打たれ、生傷、打たれた生傷、絞れ出してももらえず、包んでももらえず、油で和らげてももらえない。あなた方の国は荒れ果てている。あなた方の町々は火で焼かれ、畑は、あなた方の前で他国人が食い荒らし、他国人の破滅にも、似て荒れ果てている。しかし、シオンの娘は残された。あたかもブドウ畑の小屋のように、キュウリ畑の番小屋のように、包囲された町のように、もしも万軍の主が少しの生き残りのものを私たちに残されなかったら、私たちもソドモのようになり、ゴモラと同じようになっていた。聞け、ソドモの首領たち、主の言葉を、耳を傾けよう、ゴモラの民。私たちの神の御教えに、あなた方の多くの生贄は私に、何になろうと主は仰せられる。私は、お羊の全身の生贄や、肥えた家畜の脂肪に飽きた。お牛、子羊、親木の血も喜ばない。あなた方は私に会いに出てくるが、誰が私の庭を踏みつけようとあなた方に求めたのか。もう虚しい、捧げ物を携えてくるな。香の煙、それも私の忌み嫌うもの、新月の祭りと安息日、会合の召集、不義と清めの集会、これに私は耐えられない。あなた方の、新月の祭りや礼祭を私の心は憎む。それは私の重荷となり、私は追うのに疲れ果てた。あなた方が、手を差し伸べて祈っても、私はあなた方から目をそらす。どんなに、祈りを増し加えても聞くことはない。あなた方の手は血まみれだ。洗え、身を清めよ。私の前であなた方の悪を取り除け。悪事を働くのをやめよ。善をなすことを習い、公正を求め、虐げる者を正し、なし子のために、正しい裁きをなし、やまめのために弁護せよ。さあ来たれ、論じ合おう。と主は仰せられる。たとえ、あなた方の罪が火のように赤くても、雪のように白くなる。たとえ、紅のように赤くても、羊の毛のようになる。もし喜んで聞こうとするなら、あなた方は、この国の良いものを食べることができる。しかし、もし拒み、背くなら、あなた方は、剣に飲まれると、主の無口が語られたからである。どうして遊女になったのか、中心の都が。
公正があふれ、正義がそこに宿っているのに、今は人殺しばかりだ。お前の銀は金かすになった。お前の良いもの、酒も水で割ってある。お前の司たちは反逆者、盗人の仲間。皆、賄賂を愛し、報酬を追い求める。みなしごのために正しい裁きをせず、ヤマメの訴えも彼らは取り上げない。それゆえ、万軍の主、イスラエルの全能者、主を見つけ、ああ、私の仇に思いを晴らし、私の敵に、復讐しよう。しかし、お前の上に再び我が手を伸ばし、お前の、金かすを悪のように溶かし、その浮きかすを皆覗こう。こうしてお前の裁きつかさたちを、はじめのように、お前の議官たちを昔のようにしよう。そうして後、お前は正義の町、忠臣な都と呼ばれよう。シオンは公正によってあがなわれ、その町の悔い改めの者は正義によってあがなわれる。背く者は罪人と共に破滅し、死を捨てる者は失せ果てる。誠に彼らは、あなた方の知った樫の木で恥を見、あなた方は自ら選んだ園によって恥ずかしめを受けよう。あなた方は葉のしぼんだ樫の木のように、水のない園のようになるからだ。つわものは浅くずに、その技は火花になり、その二つとも燃え立って、これを消す者がいない。アーメンです。感謝です。はい、ちょっと喉乾きましたので、コーヒーを飲みます。英語の続き、イザヤ書一章の一節から、31節を読みました。イザヤ書は、旧約中でも、旧約の福音書と呼ばれている、と呼ばれています。66章ありますね。はい。では、聖書を読みましたので、今度は、その解説書、スタンダード、広く、知られています、聖書ハンドブック、ヘンリー・H・ハーレさんの解説を、読んで、スタンダードですので読んで、いろいろな意見があると思いますけど、お読みいたします。イザヤ書、ヨシアの預言者となっています。はい、いきます。イザヤがメシアの預言者と呼ばれる理由は、イスラエル民族が世界を救う、メシアの民となり、その民を通して大きな驚くべき祝福がいつかは神によってあらゆる民族にもたらされるという考えを彼が十分に持っていたからである。彼は常によろずの国々の民のうちに、この大きな驚くべき御業の成し遂げられる日を夢見ていた。新約聖書には、イザヤはイエスの栄光を見たからでイエスを指していたのであると記されている。ヨハネの福音書12章の41節。はい。次に、イザヤという人物。イザヤは北イスラエル、イザヤという人物。イザヤは北王国イスラエルがアッシリアに滅ぼされた時、南王国ユダの預言者であった。彼はウジヤ、ヨタム、アハズ、ヒゼキヤの治世に生き、ウジヤ王の死んだ年に使命を受けたが、彼の見た幻のあるものはそれよりも多少以前のものであったろう。6章の1節3章。ユダヤ人の伝承によれば、彼はマナセによって処刑に処せられたという。仮にその活動期間を前745年から695年としてみよう。ラビの伝承は、イザヤの父アモツ、預言者アモツではない、がアマツヤの王の兄弟であるという。すると、イザヤはウジヤ王のいとこ、ヨアシュ王の孫で、王室の血統を引いた宮廷人ということになる。イザヤの文書活動、彼はウジヤの業績、第二歴代史26章の12節。
ユダとイスラエルの王たちの書、第二歴代史32章の32節など他の書物も書いたが、今は残っていない。彼は預言者であり歴史家であった。彼の書は他の預言書よりはるかに多く新約に引用されている。叙述詩のあるものはシェイクスピア、ミルトン、ホメロスさえも及ばない高さを持っている。イザヤの殉教、多くの初代教会の教父たちにより神聖なものとして受け取られたタルムードにおいて、彼はマナセの定めた偶像礼拝の直命に反抗して囚われ、2枚の板の間に縛り付けられてノコギリで引かれる刑に遭い、非常に恐れく苦しく恐ろしい死を遂げたと言い伝えられている。ヘブル人の手紙11章の37節の言及がそうであろうと言われる。はい、次に、イザヤの宣教の背景としてのアッシリア。イザヤより前の150年間、アッシリア帝国は拡大し、近隣の小民族を併合しつつあった。ちょうど前840年のエフの地勢にイスラエルはアッシリアに貢ぎを納め始めた。イザヤがまだ青年であった頃、前734年、アッシリアは北を動く、イスラエルのほとんどを連れ去った。13年後、前721年、サマリアは陥落し、イスラエルの残りの者が連れ去られた。その後数年にして、アッシリアの大軍はユダ王国の中にも攻めてき、46の城壁都市を破壊して20万人の捕虜を連れ去った。最後に、イザヤが老年となる前701年頃、アッシリアの大軍はエルサレム城壁の前で阻止され、神の使者によって徹底的に敗北した。このように、イザヤは全生涯を追ってくるアッシリアの権力の脅威の陰で過ごした。彼は、ただエルサレムを除く全民族の滅亡が、アッシリアの手で、なされるのをその日で見たのである。はい、これが今までちょっとなくなりましたけど、聖書ハンドブックのヘンリー、だいぶ古いですけど、聖書ハンドブックヘンリー・H・ハーレーからのイザヤ書の最初の説明、メシアの預言者イザヤという人物、イザヤの宣教の背景としてのアッシリア等をお読みいたしました。まあいろいろと、最初に英語の聖書を読んで、まあ日本語の読んで、まあ、聖書ハンドブックの解説を読んで、もう一つ、まあ、簡単な、分かりやすいこの文献の資料は、早分かり聖書ガイドブックということで、ヘンリーちょっと、ヘンリー・エタック・アミーズ原案になっています。はい、なっています。この箇所から、まあ、イザヤ書の、まあ、早く、ちょっとこの本をお読みいたします。25章を、まあ、この本ではなっていますけど、イザヤ書を調べましょう。著者は、この書物の著者は預言者イザヤです。預言活動の地位はユダ王国、南王国ユダ。イザヤの預言の多くはユダとイザヤの預言の多くはユダと共に他の諸国にも関わっています。イザヤは北王国イスラエルがアッシリアに滅ぼされた時代の人です。彼はユダの王ウジヤ、ヨタム、アハズ、ヒゼキヤの治世の期間に神の言葉を語りました。イザヤはその生涯の大部分を
エルサレムで過ごしたようです。まあ、同じ時代の預言者としてアモスとホセア、イスラエルへの預言者、ミカ、ユダへの預言者、署名、まあ、イザヤという名前はヤウェ、かっこ神は救いという意味です。このヘブル語の署名は、この書物の内容のまとめとしてふさわしいものです。はい、まあ、次に聖書の中での位置ということで、イザヤ書は旧約聖書の、預言書の区分にあります。それは大預言書、預言書の中の分量のあるごまきの中の最初の書物であり、旧約聖書では23番目の書物にあたります。まあ、大預言書としてイザヤ書、エレミア書、アイカ、エゼキエル書、ダニエル書と挙げています。まあ、これまで、イザヤ書を、まあ、解説、聖書ハンドブック、そして分かりやすいを読んできました。まあ、読んで、はい、まあ、まあ、イザヤ書、まあ、まあ、英語はどうかな、まあ、日本語で読んで、まあ、私たちの身近な、その、まあ、聖句でふと、まあ、実説に、あります。まあ、身近ですね。私たちがよく、日頃安守聖句で、頑張っている箇所で、一章の18節、さあ来たれ、論じ合おう、と主は仰せられる。たとえあなた方の罪が火のように赤くても雪のように白くなる。たとえ紅れないように赤くても羊の毛のようになる。本当に、2000年以上前に書かれたこのイザヤ書、イスラエルの国がその時代、北のイスラエルと南のユダになって、なっていた、その時代、イザヤが生きていた、イザヤが生きていた時代、まあ、王室に、まあ、の王族の、いとこということで、まあ、貴族宮廷とに、そういう彼からして、まあ、普通の民とは違い、また預言者、神様は召されています。この、まあ、メシは6節かな、6節にありますけど、一章は、まあ、このイザヤ書の一章の一節、こう書いてあります。アモツの子イザヤの幻、これは彼がユダとエルサレムについて、ユダの王ウジヤ、ヨタム、アハズ、ヒゼキヤの時代に見たものである。本当に、まあ、2節から書いてあります。天よ聞け、地も耳を傾けよ、主が語られるからだ。これは私が大きくし育てた。しかし彼らは私に逆らった。牛はその飼い主を、ロバは持ち主の飼い場置きを知っている。それなのにイスラエルは知らない、私の民は悟らない。まあ、そういう神様の出席、これは、まあ、このイザヤ書を読んで、まあ、その、まあ、解説もしなければなりませんけど、このことから私たちクリスチャンがこの聖書を読んでどう応答するか、日々、まあ、聖書を読んで、この大昔に書かれた御言葉が今生きる私たちに、今日生きる私にとってどう歩むか、イエス様を信じている三位一体、父なる神様、子なるイエス様、聖霊なる神様を信じている私たちが日々、生活する上で、このイザヤ書を読んで、どこから学んでいくか、まあ、その中心となることを、まあ、学んでいます。まあ、
そういう神様のイスラエルの民である、神の民であるイスラエル、まあ、北のイスラエル、南のユダが本当に神様に逆らって、北のイスラエルはアッシリアに滅ぼされます。また、ユダも後にバビロンに倒されます。そういう時代に神様の誠のを予言したイザヤ書です。なかなかまだまだ第1回目となりますけど、イザヤ書を読んで、まあ、解説して、そのために私はどうなのか、特に今日は18節のに私自身は目が止めましたので、これ読んで、まあ、30分になりましたけど、初めての動画、18節、さあ来たれ、論者を年を忘れられる。たとえあなた方の罪が火のように赤くても雪のように白くなる。たとえ紅のように赤くても羊の毛のようになる。まあ、この御言葉に注目して、この御言葉に感謝して、最初の、まあ、1回目となります。まあ、30分経ちました。英語を読んで、まあ、日本語を読んで、解説を読んで、その後まだ今日はちょっと簡単ですけど、18節の御言葉に感謝して、この時この聖書の学び、イザヤ書を閉じてみたいと思い、閉じます。まあ、この動画、マスター後の動画、聖書を学んで、を本当に、まあ、不十分ですけど、もっと内容を濃くして分かりやすく、簡潔に、分かるようにしていきたいと思い、頑張っていきたいと思います。これからも皆さんのまた応援、祈り、また、まあ、いろんな意見があると思いますけど、まあ、叱咤激励で感謝して、この時を感謝して、私たちの個人的な救い主、イエス様のお名前によってお願いいたします。アーメン。また、マスターとの動画、この動画をチャンネル登録よろしくお願いいたします。遅くなりましたけど、2時前になりますけど、おやすみなさい。以上です。はい。